ツルモドキは、ツルモク、ツルモドキかツルモドキ族に分類される鳥類。本種のみで、ツルモドキかツルモドキ族を構成する。アメリカ合衆国、ドミニカ共和国、ハイチエルサルバドル、グアテマラ、コスタリカ、ニカラグア、パナマ北部、ベリーズ、ホンジュラス、メキシコ南部アルゼンチン北部、ウルグアイ、エクアドル、ガイアナ、コロンビア、スリナム、パナマ南部、パラグアイ、ブラジル、 フランス、ベネズエラ、ペルーアメリカ合衆国、キューバ、ジャマイカ全長58.5から66センチメートル、体重0.9から1キログラム、全身は暗い緑褐色の羽毛で覆われ、頭部や頸部、下面には白い縦縞が入る。お葉は、幅広く短い。翼は幅広く、丸みを帯びる。交際は褐色。くちばしは長く側平たし、直線的。 先端はやや下方へ向かい、下し先端は右方へ湾曲する。これにより貝類の殻を破砕せずに小じやけ中身だけを食べることに適している。くちばしの色彩は肺褐色で、先端は黒く下し基部は赤い。胞子の色彩は暗褐色。卵は平均長径5 6トル単径4 4トルで単行色の殻で覆われ反転が入る。幼鳥は 口しが短い。外部形態や生態は、クイナカ、内部形態は、ツルカとの共通性が多く、ニカの中間、内視よりツルカに近縁な分類群と考えられている。ツルモドキカの原生種は、本種のみだが、全身魚の地層から少なくとも六属六種の化石種が、発見されている。熱帯雨林内の河川や地層、湿原などの水辺に生息する。樹上で休む。単独やペア。 家族群を形成し生活する。飛翔することは稀で、渡りも行わない。食性は、動物食傾向の強い雑食で、主に貝類等を食べるが、両生類、小型爬虫類、ミミズ、種子なども食べる。貝類は一度加えて陸へ運び、後で押さえつけくちばしでこじ開けて食べる。水辺や浅瀬を徘徊しながら、素早くくちばしを突き出して、獲物を捕食する。英名は、 よたよた歩く小さいやつの意で徘徊する様子が由来になっている。繁殖形態は卵生。水辺の茂みや樹上に水草や木の枝などを積み上げた巣を作り、1回に4から8個の卵を産む。死有交代で放卵し、放卵期間は約20日。幾数も死と共に行う、開発による主な食物である貝類が減少することで、 生息数が減少することが懸念されている。アメリカ合衆国では一時生息数が激減し、保護の対象とされている。ありがとうございます。